はい、大垣市の皆さん、こんにちは。お城大好き社労士の五島金次です。本日のテーマはこちら。労働者の安全確保は就業時間だけではないです。通勤時の事故も労働災害の対象になります。台風の中、出勤をした社員が事故に巻き込まれた、これも労災に該当します。危険な時は会社として判断をです。詳しくはこちらまで。当事務所では LINE によるお問い合わせも受け付けております。お気軽にご相談ください。